おい、俺がさ、美穂だぞ。お、ほら、夏制服だって。お、体操服。ほら、お、お、俺、胸大きくない？やばい。後ろの手、うん、汗。お、照れ。お、恐怖。お、お、閉じ。お、半開き。お、笑い。お、びっくり。じとめ。伏せ目。にっこり。閉じ。お、なんか病んでるみたいだな。困り眉。怒り眉。デフォ。デフォ。にっこり。俺やりたい。照れ。恐怖。恐怖。照れ。照れ。照れ閉じ。照れ。照れ閉じ。照れ。照れ。照れ閉じ。半開き。照れ閉じ。照れ閉じ。閉じ。はい。俺が可愛いのを使って。あ、なんかエロい、なんかエロい、おお、かわいい、 なんかエロい、なんかエロい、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 これエロい、エロい、伏せ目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 、あ、エロい、あ、エロい、おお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 、はい、よし、決まった、よし、よし、あ、ホワイトです。イザムです。ね、今回私のリアルは充実すぎているを撮っていくんですけど、多分今回が最終回であろう、周辺最終回です。昨日あれから考えました。はい、あなたに真実を話したことを後悔もしました。はい、やっぱり俺は今の環境を変えたくないです。真実を話すことで、あなた自身の環境を変えることもあなたを困らせるのも嫌でした。まあ、最終回だからっつって俺ら真面目にやるわけでもねえしな。まあな、実は俺ポケモンやりながらやってるから、ね、前回前回パズルやって、今度 3DS 持ってきてポケモンやってるから、ね、それからあな俺はあなたに対するこの気持ちが何なのかまだよく分かっていませんでした。はい、実の弟であることを隠し続ければいずれ俺にもあなたを手に入れるチャンスが来るかもしれない。何言ってんだ、何言ってんだ、そんなみっともない執着心もありました。ほう、お前今回セリフ投げんだよ、俺の気持ち考えろわ。おしりくんは一度言葉を切った後また一歩前へ進んできた。軽く手を軽く伸ばせば触れ合える距離だ。キスしてもいいですか。お前だったらどうする。俺歯折るよこいつ。俺も断固拒否する。え、ちょ、身構える間もなくおしりくんの顔が近づいてくる。ねえ、これはサムネにはしない、しない、しない、絶対しない、しない、こんな、これ以外もう、あの、なんだろう、イラスト的なやつが来なくてもしない。最悪俺の顔でもいい。こうやってるから最終回で。サムネ俺の顔でもいい。けれどおしりくんは寸前で動きを止めると、そのまま私の背中に手を回してきた。力強く抱きしめられる。気持ち悪い。突然のことに私は身を、やっぱりダメですね。え？え？え？はっきり分かった気がします。おしりくんはさらに腕に力を込めると思いっきったように口を開いた。俺は何よりあなたに弟として認めてもらいたいんです。こんな弟やだよ俺。もうやだ。社会的には他人どうしても構わないです。戸籍上何のつながりがなくても別にいいです。ただあなた一人だけに俺が実の弟であることを認めてほしいんです。はい。そう、すっと私の中で明確な結論が定まった気がした。うまく話せるかどうかわからないけれど、今自分が思っていることをありのままに伝えることにした。おしりくん。はい。私ね、正直なところおしりくんが実の弟っていうのまだ実感が湧かないんだ。そうですよね。それから私も今の家庭環境を崩したくはないの。はい、俺も嫌です。だから
俺が実の弟であることをこれからも秘密にしてほしいです。うん、そうする。だけどシュンには話したいと思う。なんだその顔。そうですか。おしりくんの体から力が抜ける。ダメかな。いいえ。おしりくんは軽くゆるく首を振った後、自称をめいた笑いをこぼした。何か複雑な気分です。まあな。え、うん、悔しい気持ちはあります。シュンのこと羨ましいです。あいつ、俺もあいつの立場になれたらと何度も思いました。視聴者の人に言いたいんだけどさ、うん、あのミサミ今ちゃんと読んでんじゃん、うん、普通にポケモンやってるからな。普通にポケモンやってるからな。でもやっぱり嬉しいです。あなたに弟だと言ってもらえるとは。未だに実感が湧かないままだ。目の前にいるこの人が実の血のつながった弟であることは。けれど予感はある。私はこれからきっとおしりくんのことを弟として意識していくだろう。先輩。改めておしりくんが私の背中に手を回す。ゆって呼んでくれませんか。拒否。俺の前だけで構いません。たった一度だけでもいいんです。お願いします。おしりくんの声が緊張している。それにつられて私も少し緊張した。ただ単に名前を呼ぶだけなのに、とても特別な行為に思える。ほらお前に任せて。ユウ！小さくつぶやいてねえけど。それから恐る恐る私もおしりくんの背中に手を回してきた。ユウ。おね。なんで俺今言ったんだ。今度ははっきりと発音する。一瞬だけおしりくんはわずかに体を震わせた。姉さん。え？と呼んでもいいですか。どうぞ。なんか顔は赤くなってるけど、どうしたん？姉さん。おそぼそと消え入りそうな声で言う。自分で提案したくせになんだか恥ずかしそうだ。私まで照れてしまう。ユウ！うるせえ。あ、はい。何か変な感じだね。そうですね。もう一回姉さんって言ってみてくれないかな。え？静かに深呼吸を一回。姉さん。冷静だな。さっきよりもしっかりとしたおしりくんの声がじわじわと胸の中に染み渡っていった。そうして予感は確信へと変わる。私のおしりくんに対する意識はきっとそう遠くないうちに変化していくだろう。おしりユウは私にとってこの世でただ一人の血のつながった弟であると。姉さん。あのね、視聴者の人たちもう一回言いたいんだけどさ、何？今ね、ミサ真面目に実況してるように見えんじゃん。バトルしてっかね、ポケモンの。お前音声やるじゃないよ。今からこいつを倒してるぜ、バゴーン。あーかかってるな。四季は強いんだけど。もうダメ、これもんな。メサ倒すの死ね。よし、はい。姉さん。今の間なんだったね。ん、知らねえ。ありがとう。ユウの声が少し泣きそうだった。体は私よりも大きいのになんだかとても小さく見える。私はそんな頼りない弟の背中をあやすように慣れ続けた。まあ、ぶっちゃけ今こいつと恋愛する話でもね、こんないらんねえ。いらんねえ。やめて。ユウと別れて学校出た時にはいつの間にか日没が近くなっていた。あれからなんとなく解散しづらくて、気づけば結構な時間ユウと話し込んでいたのだ。シュンにはすぐ帰るようなことを言ったのに、もしかしてふてくされているかもしれない。急いで帰らないと。なんだと。ふてくされてたらどうする。どんな感じで。あのほら、ほっぺこう膨らましてさ、ただいま膨らましてさ、わかるよ。なんかでもな、なんかそれはダメだよ。何が。それはダメだよ。何が。それはダメだよ。だってそれはダメだよ。それはダメなんだよ。静かだ。シュン寝てるのかな。シュンの部屋の前に立って軽くドアノックする。やっぱり静かだ。外ドアを開いて部屋の中を覗き込む。シュンはベッドに眠ってるようだった。なるべく物音を立てないように慎重に部屋の中に入り込む。シュンどんだけ寝るんだよ。ね。お前みたいだな。おい、今日早く起きたよ。たまたまだろ今日。
何がやねん。お前いつも俺休日くらい寝させろやで。もでも1時に来てっつって1時に来たら爆睡してるお前がいる俺の気持ち分かんないだろ。いやそれお前今視聴者のこと騙してるからな。俺今日10時に起きたからな。今日はな、まあ、この前ひどかったじゃん。何、まあ、4時ぐらいに起きたじゃねえか。俺1時に来たのによ。ごめん。あの時俺一回目覚めたんだよな。もうちょっと寝捨てって言ってからもう4時になってるから。4時になってる。読もう読もう。はい、薬はちゃんと飲んだみたいだな。ゼリーも食べたらしい。袋は使われた形跡がない。よかった。熱はまだあるのかな。そろそろとベッドに近づいていき、シュンの様子を伺ってみる。このイラスト結構見たな。気持ちよさそうに寝ている。顔色も悪くない。ゆっくりと手を伸ばしてほんの少しだけ顔に額に触れてみた。とシュンが突然目を開いた。姉貴わ、ごめん起こした。え、あれ俺いつの間に寝てたのか。シュンが目をこすりながら状態を起こす。真正面からきちんと顔を見てみるともうだいぶ体調が良くなったことが分かった。いつ帰ってきた。今さっき。シュンが枕元の時計に目をやって一瞬だけ微妙な顔をした。どうやら表に出さないように頑張ってるようだけれど内心何を考えてるのか丸分かりだ。帰ってくるの遅くなってごめん。え、あ、いや別に。そう言いながらもシュンの表情がどんどん曇っていく。これは拗ねているな。どう機嫌を取ろうか考えているとシュンは目をそらしながらもごもごと口を開いた。ユウと話してきたんだよな。そうだね。なんて。何からどう話そうか。重大な事柄であるだけにさらっと発火してしまっていいのかどうか迷う。ユウのことなんだけど。ユウ。あ、しまった、うっかり名前わざとくせえこいつも。あ、わざとくせえこいつ。いやわざじゃねえよ。とうとうシュンが膨れ面をあらわにする。以前はこの表情の意味がわからなかったけど今ならはっきりと理解できる。私はなんだか嬉しくなって空気を読まずにニヤニヤしてしまった。今みさんお茶飲んでるからね。え、なんで笑ってんの。いや、ごめん、つい。なんだよ、そんなに言うと楽しいことあったのかよ。これは間違いなく嫉妬してくれてるんだよね。どうしよう、この破壊力はやばい。今すぐ床ローリングしたい気分だ。ごめん、シュン。怒らないで。死ね。ごめん。別に怒ってねえよ。嘘だって焼いてるっしょ。え、はあ、何言ってんのアホか。主人公の顔がいやらしくなってきてるから。何これ、何これ。あークソ。そのクソの言い方ちょっとちげえぞ。何か、それフンの方だぞ。あークソ。フンって何。あークソなら分かるけど、あークソ。フンとあの漢字のフンな。あ、そっち。そっち。他何があるんだよ。お前だってフンの方もさ、クソって言うか。言うよ。言うな。言うよ。そうだ、焼いてるよ。なんだよ、なんでそんなに言うと仲いいんだよ。好きじゃないとか言ったけど本当は言うのことが好きなんだろ。おー、なんだなんだなんだ。俺だってずっと兄貴のこと好きだよ。どうしたらいいんだよ。シュンは一気に言え。あ、こういう時にこの漢字を読めない俺ちょっと腹立たしいわ。どこ、この一気にの次。この読めねえの。読めよ、じゃあ。はい、俺、 お前読んで早く。今ググるから待って。ポケモンやってんじゃねえかお前。何し立てると肩で息をしながらプイッとそっぽを向いた。あのさあ、ゲームしながらポケモンやるとさ集中力が切れて、ま、負けちゃうんだよ。じゃあポケモンやめろや。それはできない。最終回なのに。だ、ダメだ。シュンには悪いけどますますニヤニヤが止まらない。頬の筋肉がどうにかなりそうだ。告白されたのは初めてじゃない。乙女ゲームもカウントすればその回数は優に100を超える。それでもここまでに満たされた気分になったことはこれが初めてだ。シュンはそっぽを向き続けている。そっぽを向き続けている。さてどうしよう、まず誤解を解かなくちゃいけない。やっぱり優のお話をちゃんとすべきだろう。きちんと話すべきだろう。優が血のつながった弟であることを明かして何もないことを説明してから
ううなんだかまどろっこしいわ。細かい話は後にして、まずは何よりも私の気持ちを伝えよう。シュンの機嫌を直すにはきっとそれが一番だから。シュン、私は改めてシュンの名前を呼んだ。むすっと睨まれる。完全にへそを曲げているようだ。仕方がない、こういう時は。ついにかなんかさ、こうすればなんかあの 目にモザイクかかってる。なんて言ってます。今こうすればなんか目モザイクかかってる見えねっていう話、じゃあするかするか、キスするか。やだよ、なんでお前とキスしなきゃ。おめえとキスする気はねえよ一択で。シュン、こっち向いて。向いてっては、向け。シュンのふてぐれふてふシュンのふくれづらを両手で挟んで無理やり自分の方に向かせる。何すんだよ。シュンがまめく。私は一度深呼吸をした後、シュンの顔をグイッと引き寄せて、3 2 1 go。 わお。そうして一思いに選択肢ボタンを謳歌した。わお、終わった。終わったのこれ。終わった、ついに終わったよ。みさん、俺ポケモンやってる間に終わっちゃったついに終わっちゃったよ。さあ、ここでちょっとなんか感想でも言うか。まださ、あれだけどさ、まだ終わってないけどさ、この実況はね。一応感想言ってみるか。あの、いいよ、言って。これからなの？これからなの？うん、あれだよね。いや、俺からでもいいよ、別に。あ、じゃあ、はい。何？何？お前から感想言えって言ってんだよ。このゲームの感想？そう。このゲームはね、実況してみて。このゲームはね、最近ね、あの月光が使ってるんだけどね。月光はやっぱ強いね。はい、以上です終始ポケモンね。そう、終始ポケモン。お前このゲームのことじゃない、そっちじゃないってことね。あ、そっちやな。まず、このゲーム、あれだな、フリーゲームにしちゃう、すげえよな。すごいな、ほんとね。え、はい、え、ほんとでもあれだよな、やる価値あるよな。あるね、実際にやって。これはね、負けたな俺。次回っていうかさ、あの他の残り2人も一応攻略キャラがいるんだけど。残り2人？残り2人いるよ。あのかなり前にさ、倉口くんって言ったじゃん、あれともう一人、まだこの俺らの実況に出てきてないやつが一人いるわけ。あれ、これさ、攻略対象に、あの誰だっけ、星名先輩とお尻くんはいない。それは俺にも分からんけど、まあ分かることは2人の残り2人はいると。やっても絶対いるでしょ。まあいずれなんかできるんじゃないの。まあまあ次、じゃあコメントで誰のやつを攻略してほしいかって言って、まあもう一生このゲームやんないでっていうコメントが来たらやんないけど、やんないけどやってほしいやってほしいっていうコメントが来たら、誰をやってほしいのか教えてくれれば、もう詳しく教えてくれればそっちを優先にやってきますね。まず一旦、まずミサウンとは別の実況をね、もう考えてるんでね、まあそれをあれだろう、やっていこうかなと思います。まあまだ名前は言わないよ。まあね、まあまだまだ言わない、それはちょっと楽しみに待ってください。ペトラスコープさん、ありがとうございました。はい、お、まだオンじゃん。シュン、早くしないと私先に学校行っちゃうよ。あー、ちょっと待って、もう準備終わったから何があったのやで、あやめろやめろ。シュンが部屋から出てくる。今日も眠たそうだ。はい、これお弁当ね。他に忘れ物はない？ないない。体調も大丈夫？うん。私可愛い？げんなりされた。それさ、まだやんの？やる。もうちょい力抜いていいんじゃない？別に私無理してないよ。もう習慣だし、それにシュンに可愛いって言ってもらいたいから。ないな。いや、本心だけどさ、これはちょっと言ったら寒いよね、多分。それに何？なんでもない。で、どう？かわいい？じーっと見つめられる。まあ、かわいいよ。そう、よかったていうか、
あ、おおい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 、俺的にはどんなあんたでも可愛いと思うし、あーい、しーん、寒あんた好きだろこういうの。シュンの場合はキャラ崩壊だし。あーそうかよ、クソもう二度と言わねえって言っても嬉しかったよもう行こうぜ。そうだね、行こう行こう。とまあこんな感じで、昨日晴れて私たちの関係はただの兄弟ななくなった。あ、付き合ったの？なんじゃないの？ちょっと照れくさい。なるほど、校門の前でいつものシュンの友達集団に遭遇した。あ、あ、お前誰だっけ。あ、お前最後まで最後までお前は最後まで俺ひでえな。最後までお前はユウの姿もある。なんとなくスッキリとして表情してる。もう普通にユウって呼んでない。おお、女子たちが超心配してたぜ。ああ、そう、なんと解いてやったからな。マジでありがとう。相変わらずシンはモテモテだ。先輩おはようございます。おはよう。いつものようにユウと二人でシュンたちの一歩後ろにつく、うん、とシュンが振り向いた。何やらユウと無言でアイコンタクトを取っている。火花が散ってるように見えなくもないけど、気のせいということにしておこう。シュンに話しましたか？シュンが前を向いてからユウがこぞっと聞いていた。うん、シュンだけにはね。あれ、話したの？話したんじゃない？そうですか、シュンはどんな反応しましたか？ここで、ね、っていうのやめて聞こえたから俺ちゃんと。何か複雑そうだったな。ユウとは何もないことをきちんと説明したけれど、シュンはずっと釈然としない顔をしていた。へえ、そうですか。はいはい、ははミッキーか。はは、待って、エンディングでちょっと重くなってきてる。ユウが軽く笑う。どうしたんだろう、何か面白いことあった？目の顔面白いいえ、そうですね、ちょっと面白いです。何がで？目の顔だよ。なあ、俺の立場も悪くないですね。血のつながりって切っても切れないものですから。あ、俺は切ってけどね。案外シンより美味しい立場かもしれないです。はポジティブだもん。そういう、確かにな、そういうもの。そこら辺の心理はよくわからないけれど、ユウが楽しそうだから、まあ一回。あ、なにこれ、なにこれ、いっぱいいるってこと？うん、そうそう、じゃあ先生、先輩、先生、お兄さん、さよならっす。またね。男子集団がゾロゾロと去っていく。しかしシュンとユウはなぜかその場を動こうとしなかった。どうしての二人とも行かないの？いえ、俺はまだ先輩と話したいことがあるんで。俺も。おお、空気が寒い。その話って今じゃないとダメなの？どうなんだよ。はっ、いや別に俺は家じゃねえや、今じゃなくてもいいけどさ。じゃあお前もう行けよ。なんか関係がギクシャクしすぎてんな。やだよ、お前こそ行けよ。別にお前の用は今じゃなくてもいいんだろう。じゃあお前の用はなんだよ。話したいことがあるんだよ、姉さんと。俺だったら姉貴と話したいことあるんだよ。兄貴って言うな。じゃあエグツエグツな、確かにな、慣れ慣れしい。お前めんどくさいやつだな。姉さん、こんなやつのどこがいいんですか？え？それはお前と積み重ねてきた思い出の数が違うからな。血のつながりよりも心のつながりだろう。そんな真剣に落ち込むなよ、ごめんって。そうそうだよ、ユウ、シュンの挑発をいちいち真に受けちゃダメだよ。姉さん、なんでユウの肩持ってんの？あんたもいちいちすねないの。呆れられてる。かっこ悪だって。うるせえよ、このシスコン野郎。はあ、何やらまた二人で火花を散らし合い始めた。やれやれ、朝から賑やかだ。これから今まで以上に私のリアルは充実しそうだわ。
おーい、私のリアルは充実しすぎてる。ハッピーン、よっしゃさあ、終わっちゃった何嬉しそうなんですよ。いやさ、こんな長い実況初めてだなと思って。後悔してることがあるんですよ。どうした？普通に、主人公の名前、ガチで考えたらよかったなって確かに最後の最後じゃあエグツってなった瞬間ちょっとへってなったけどさ、俺ちょっとへってなった読みたくねえなと思ったもんまあまだこの実況はね、周辺終わったけどまだ終わんないからね。終わんないからね。うん、まあちょっとアップする日はね多分遅れると思うんだけど、まあその前にまず新しいシリーズを始めようと思ってるんでね。よし、じゃあちょっと遅くなるかもしれないですよね。うん、ごめん、噛んじゃった。許す。OK。じゃあね、次の攻略対象の実況でね、お会いしましょう。じゃあねー。じゃあね。じゃあね。